E5系はやぶさ。E6系小町。事故になっちゃった。これは E3 系翼。E7 系輝き。ドクターイエロー。E2 系新幹線。E4 系マックス。成田エクスプレス。N700 系。ドクターイエロー T3 編成。わわわー、脱線しちゃった。うわー、線路がなかったよ。800系ツバメ。